はい、ハロー YouTube、 皆さんどうお過ごしでしょうか。7月に入ります。もう夏ですね。めちゃくちゃ暑いです。私の家はすだれとかね、こうなんか見えるかな、しょぼいんですけど、100均で買ってきたすだれとかつけて夏を満喫させようかなっていう感じです。ハロージャキ YouTube。 今日元カトゥーンの田中聖さんがまた逮捕されちゃったっていうニュースが飛び込んできまして、びっくりしたんですけど、執行猶予中だったみたいなんですよね。執行猶予って前ね、覚醒剤で捕まって何もなかったら、牢屋にぶち込まれないですよということだったんですけど、どうやらこの執行猶予中にまた覚醒剤で捕まっちゃったみたいで、びっくりしましたね。これはもう元に戻れないんだろうなっていうふうに正直痛感しましたね。元タレントの田代正史さんをマーシーですね、彷彿させるような感じだなというふうに僕の中では思ったんですけど、まあね、なんか YouTube でいろんな情報を見てて、まあ、ある筋の人が田中聖さんはもう本当にやばいよ、ズブズブであると、薬物にどっかり使っちゃってるよ、やばいよっていう風に言われてたんですよね。で、言ってる間に捕まってて、今またね、こういう風にまた捕まっちゃったっていうことなんですけど、それってズブズブに使っちゃってるっていうのはもう本当にシャブ漬けになっちゃってんのかなっていう風に、まあ、正直思っちゃったんですよね。残念ですね。更生してくれたらいいなっていうふうには思ったんですけど、こんなね、短期間にまた覚醒剤やるってことはもう常習ですし、やめれないんだろうなっていうふうに思わざるを得ないですね。田代正史さんってもう5回とか6回とかもうこの人は治んないんだろうなっていう、てか治んないの、ずっと薬と付き合っていくっていう、そういう人生なんですよね。やっぱり諦めたくないし、田中聖さんを応援したいんで、まあ2回目やけど、3度目のね、正直とかあるから、そこに行きたいかな。一旦僕も今話してて、諦めようかなっていう風なエネルギーでちょっと話してたんですけど、まだ大丈夫だって思いました。まだね、あんだけみんなに勇気とパワー与えてくれてる人なんで、それを信じたいね。応援してます。まあ、そして皆さんもね、薬物はやめろってことでね、気をつけましょう。お酒あるしね、日本はね。はい、ということで田中聖さん、やっぱり応援してます。ありがとうございます。